てる場合じゃないのに。わかった。テレサ様、何でもお申し付けください。はい、かしこまりました。協力してもらえそうなバルキリーを探してきます。テレサ様はリストにあった残りのものを探してください。ええ、助かるわ。準備できたよ。前に進もう。わかった。前に進もう。前に進もう。わかった。前に進もう。わかった。前に進もう。わかった。前に進もう。私の番ね。琥珀、そっちはどう？こっちは収集できたわ。こちらも完了しました、テレサ様。ええ、もう一度確認しましょう。見落としがなければ戻りましょう。準備できたよ。わかった。前に進もう。運命を変えられなくても、もう逃げたりして。移動開始。スーサナ。え、テレサ様。それに、琥珀様。どうして琥珀を見た時の反応の方が大きいのよ。だって琥珀様は今回の審査の担当者ですもん。琥珀様、私サボってなんかいませんよ。安心してください、スーサナさん。審査しに来たわけじゃありません。スーサナ、崩壊エネルギーの測定に使ってた装置は
まだ持ってるの？あ、はい。これですよね。ええ、この装置です。これだけの精度があれば、必要なデータを測定できるはずです。よかった。スーサナ、この装置を少し借りてもいいかしら？あ、いいんですけど、ルール上装置の貸し出しには申請手続きがあって。大丈夫です、スーサナさん。今回は特殊な状況ですから、私が許可します。え？手続きしなくてもいいんですか？よかった。ありがとう、スーサナ。本当に助かったわ。え？本当ですか？あまり使わない装置を貸しただけですが。とにかく、本当にありがとう。行きましょう、琥珀。これで崩壊エネルギー測定器の件は解決ね。あ、テレサ様、琥珀様、行ってらっしゃいませ。任務開始。日の光が強いほど影が濃くなる。博士、戻ったわよ。ああ、こちらの準備作業もほとんど完了した。リストに書いたものは全て揃えられたかい？ええ、全部ここにあるわ。わかった。では最後のセッティングを始める。博士、手伝います。ああ、人手は多い方がいい。最後に小型無人機を使って50メートルの高さから目標容器に崩壊エネルギーを注入し続ける。進捗 50%、 75%、 100%、 125%。 実験はいつでも開始できるよ、テレサさん。了解。制約の十字架起動。容器内の崩壊エネルギーの含有量がゼロになった。テレサさん、神の鍵の力を少し減少させてくれ。分かったわ。よし、容器内の崩壊エネルギーの含有量は 42%、45%、50%。このままキープしてくれ。ええ。今の右側の出力を覚えて、同じ力で逆の方向から左側の鎖を使って目標に強弱出力してみてくれ。準備できたわ。カウントダウン、3、2、1、始め。容器内の崩壊エネルギーの含有量は 100%、 125%、 150%。 はあ、それって2つの異なる約束の律者の力をコントロールされた状態で重ね合わせると本当に相殺できるってこと？そのようね。約束の律者の力は、簡単に言うと、力場範囲内のあらゆる崩壊エネルギーを消す力なの。だから測定器の数値は最初はゼロになったわ。だけど左側の強弱出力を始めた後、数値は 100% に戻って、さらに崩壊エネルギーの継続注入によって上昇し続けた。つまり2つの力が相殺されると、新たに注入された崩壊エネルギーが容器内に残るのよ。もし2つの力を単純に重ね合わせた状態だったら、
測定器の数値は 50% から 0% に減少するはずよ。ああ、長光さんの分析は非常にわかりやすいね。互いに相殺する力？琥珀、おじい様はそれを知ってるの？オットー様もそう推測したのですが、私の知っている限り今日のような実験は行われていないかと。けど相手があの人だもの。私たちが生まれる前に党に研究し尽くした。そう言われてもおかしくはないわ。とにかく今日の実験は律者の力に関する研究としてとても参考になったわ。ありがとうテレサ。こちらこそ、私に協力してくれてありがとう。どうしました？博士。いや、なんでもない。できれば、今回の実験結果が役立つ日が永遠に来ないことを願っているだけさ。確かに、そう願ってしまうわね。見慣れると忘れてしまう景色じゃの。